福岡の監督さんが、まあ、割と噂にもなってたし、新聞なんかにも出始めていたので、予定通りといえば予定通りなんだけど、キム・ミョンヒさんっていう監督さんが、まあ、決定したっていうふうに、まあ、クラブ側が報じ、リリースし、公式にリリースしたんですよ。はい、で、金さん、はい、かつて、鳥栖でパワハラ問題で、まあ、退任した人で、で、その後、町田でヘッドコーチをされていた。で、割とまあ、だけど、鳥栖の隣じゃないですか、福岡って。本当、本当。で、その、まあ、そういうイメージが、報道のイメージもすごくあるし、で、サポーターがまず説明を求めたいと。なるほど。その、どういう経緯で。リリースだけ、決まりましたってリリースだけで出るんじゃなくて、どういう、そこについて、かなりデリケートなんで、例えば、パワハラを受けた、経験のあるサポーターだっていて、そういう、いやー今まで熱烈でアビスパとにかく応援してきたけど、このまま応援できないなっていう風なデリケートな感じの人もいるし、だからスポンサーで僕知ってる、例えば、サッカー、まあ、スポーツバーですね。スポーツバーで、高円寺に、起点っていう店があるんですけど、そこの起点っていう店は、これまでも、アビスパの、まあ、シルバースポンサーっていうのかな、やってたんだけど、今回ちょっと、まあ、諸般の事情に鑑みっていう形で降りるって、そう、降りるみたいなことも起き出していて、それがどうなのかっていう。で、昨日、だから13日ですよね。昨日発表になった、その、アビスパ福岡の金明日監督の、監督決定に関して、SNS では、ちょっと僕は、あまりにもうまいって感じになっちゃった。はいはい、13日の金明日って言い、ああ、すごい。言い出してて。なるほど。はい。で、それはだから、よっていう後、てんてんてんってなったり、うまいって言った後に、なんか、例えばだから、アビスパ、サポが、言った後にものすごく複雑な、なんか、だから、うまい、うまいって言って笑って済ませる感じじゃなくて、その後にものすごく、ひだのある感じの SNS が出た、なんか書き込みがあったりして、いや、だから本当はな、その、ええー。だそのまだ今年の漢字一文字が金じゃないですか。そうか、そうか。それについても、福岡では、ものすごく微妙な気持ちで、一文字を、よぎりますよね。見つめてる人がいるんだっていうことですよね。でも、まだ。強くね、してきた人なんだもんね、ヘッドコーチやってみたいなね。まあ、強くしてきたっていう人も、言い方もあるし、それから、例えば、アビスパのクラブをサポートしたいっていうか、まあ変わらず応援したいっていう感じで、金監督はこういう来年の成績で見返してやればいいじゃないか。うん、こういう雑音をみたいな、黙らしてやればいいじゃないかっていう言い方もあるんだけど、勝てば、そのパワハラなんだからさ、勝つか、解決するわけではない。勝つか負けるかの問題じゃないので、短期的に言うとパワハラ気味の監督、大会系の割と怒鳴ったりするような監督の方が、結果が出るっていうような傾向も実はあるので、そこは本当にデリケートなんだよな。なるほどね。まあちょっと、まあその監督人事に関してとか、新しい監督に関しては、まあ割とさっきの鹿島の鬼ヶ島みたいなやつは、まあ本当たまいないやつなんだけど、結構みんなの感情、今までお世話になった監督が辞めちゃうとか、いろんなことで感情がやっぱりこうなんかくっついてるからさ、すごくデリケートな一週間だった。まあ、難しいですよね。まだ経緯の説明とかはされていないということなんですね。はい、それからですね、はい、あと、小倉智昭さんの話させてください。小倉さん。小倉さん、僕、文化放送で、パーソナリティやってたんで、うん、小倉さんは随分、お付き合いさせていただいたりしたんですよ。うんうん、僕が朝ワイドのパーソナリティやってた時に、夕焼けアタックルっていう番組を、文化放送でやってらっしゃって、はいうんはい、僕、それまで朝起きたことなかったんで、大人になってから。高校卒業して以来、大学生時代も朝起きてなかったんで、ずっとお昼ぐらいに起きて、夜中原稿書いて生活されてて、で、パーソナリティになって朝ワイド、かって、だから徹夜で行ってたんですよ、俺。寝ないで行って。ワイドですよ。毎日の大丈夫です。月金で。朝苦手だったんで、夕方ぐらいに始まる番組だったらいいのにって、お母さんに、羨ましいっすって言ったりとか、なんかしたりしたんですけど、西武ライオンズのファンで。
ああ、そうですね。一回ば、あの、スタジオに呼んでくるときも、うん、もうこいつ嫌なやつで、はい、日ハムファンなんだよ。って言って、言ってもらって。一回、球場で近くの席でお会いしたとき、はい、あったときに、いや、日ハム、西武日ハム戦ですよ、うん。僕は、ライオンズ、あの西武ドームだったんで。はい、で、日ハム勝ってたんだね。うん、結構バカ勝ちしてた試合で、うひゃーみたいな感じじゃないですか、僕が。はいはいはい、だちょっと後ろでなんか気配がして、うん、振り返ると小倉さんがいらっしゃって、小倉さんがドヨーンとした感じで、失礼なことしちゃった、なんか、うひょひょーみたいな感じ、本当にあの、言葉、字のまんま、うひょひょーみたいなこと言うからさ、俺。言うんですか言うんですよ。小倉さんだけでしょ。いやいや、うひょひょーって言うと、ね、俺となんか、うひょひょーみたいな感じで、だうひょひょーを聞いてたんだね、もう。もう絶対小倉さん話しちゃって、小倉さん。すいませんみたいな、ね、あの謝んないけどさ、そんな、あの謝る必要はないですからね。まあね、今日はちょっといかなかったなと思って本当にいやそんな流れで言うのもなんですけど、うん、そうラジオもねチャキチャキにも2回ぐらいね送っていただいてね。まあでも本当あの、うん、すごい結構こわもてっていうかあの、はい、テレビなんかの印象で怖いイメージってある方がいらっしゃると思うんですけど、はい、気使う方で、うん、本当にあのスタッフやなんかがねみんなそういう、うんうんうんみんなそういうふうに言ってますね。そうですね。あと、闇バイトのこの話。はい。闇バイトの、警察庁の通期長官が、雇われたふり作戦。雇われた潜入捜査みたいなことなんですか？これ、だからさ、違うん、みんなの、サンボマスター山口さんの絵が浮かんで、うん、世間はそれを、あの、おとり捜査と呼ぶんじゃないですか。誰も頭に浮かぶと思う。顔まで浮かばない。浮かばないですよ。いや、山口さん。浮かんじゃったから顔が浮かんじゃう。顔が浮かぶますよ。はい、雇われたふり作戦。おとり捜査。これ、おとり捜査だろうっていうね。うん、で、割とさ、元おまわりさんで、ダークサイド、闇落ちしちゃう話って、うんはい、映画なんかでも、小説でもあるし、ね、でも現実でも結構あると聞いて、そうなんですか。いるんですよ。で、僕、例えばさ、僕で言うと、はいはい、闇落ちじゃないけど、ソ連っていうか、ロシアに取材に行ったことがあって、はいはい、で僕なんか、だから真面目だから、うんいい原稿にするにはどうしたらこの話、このネタをすごく面白いけど、うん、ちゃんと書くにはどうしたらいいのかなとか、そういうことばっかり考えて、うん、もうなんか不安でしょう。もうちょっといっぱい取材した方がいいんじゃないかと。たださ、いろんなそのロシアで取材する先の人が、黒点の毛皮に興味ないかとか言ってくるわけ。黒点。だからあの、天の。あ、天。天。あ、だから襟巻きとかなんか、なんかなるやつですよ。黒って、だからそういう、そのビジネスチャンスみたいな感じの、半分だからさ、眉唾な話もいっぱいあると思うけど、持ちかけてそうもしかして、俺は、だからさ、そう闇落ちしたら、一生懸命原稿書こうと思って、やってます。取材してますけど、この、で、他に、隣に編集者かなんかいてさ、今日頑張りましょう、次ここ行きましょうとかやってんだけど、二人で、共犯、だって誰のコントロールも受けてないじゃん。取材先だから、ロシアだから、そこは。だから、二人で話まとまって、じゃあ俺たち黒点で一人でしないかって、なっちゃったら、もう、まあ、ね、そっち側に、まあ、そうですよね。ね。うん。だからそこですよ。そう、だからその、自分で自分を律してる真面目な感じ、気持ちが、ね、ある。って、おまりさんもあってほしいけど、うん、雇われたふり作戦の人が、雇われちゃったらどうするのか。結構巧妙に来るからね。まあ、ね。わからないですもんね。とかさ、そういう、こう、なんか難しさがありますよね。確かに。だから、雇われたふり作戦だと見破って、うんうん、それを雇われたふり作戦に引っかかったふり作戦がした場合ですよ、ね。で、その、お互いに。だからさ、だからほら、割とおまわりさんを、なんかこの、相談役とかに、雇う会社とかってあるじゃないですか。の警察とか、いろんなところに顔が聞くように。だからそれは、だから情報をやっぱ結局持ってる。で、ここ最近多分野村証券の、放火、広島の放火事件とかあったじゃないですか。営業マンが。だからそれはだからさ、高額所得者の高齢者の家庭とかのリストを持ってるわけですよ。で、それはさ、闇落ち。なんだ、そうですよね。モラルが、壊れ、
ちゃった場合、その、どんなことになるかっていうと、うんうん、一番戦力になる人なわけじゃん。その、うん、そういうリスト持ってるような営業マンって。うんうん、だからそういうことで言うとさ、うん、雇われたフリー作戦の人は、しっかりしててもらわないと、うん、僕昔バスの運転手さんが、はい、しっかりしてなかったからどうするんだろうって子供の頃不安でしょ。吉祥寺と書いてあるけど、これ別に線路ないからさ。だから別に、なんだ、こう。急に家帰りたくなったりとか。急に金町とか行っちゃってもさ、みんな、ね、金町来ちゃったよ。何のために。何のために吉祥寺。わかんない。闇落ちだ。わかんないけど、わかんないけどさ、その、なんだ、吉祥寺ってここに書いてあることは何の保証もないなって。まあ、信じてね。世の中全部そうですよね。そう考えるとね。でしょ？だから、しっかりしててもらいたいっていうことですかね、僕言いたいのは。逆に、その、だから、こういうふうに言う、表立って言うことに対してなんか意味あるんですかね。これだから抑止力。言わない方がいいですよね、絶対。言わない方がいいと思うんですけど、ね。本当にね、潜入して捕まえたいんだったら、言わない方が効果的でしょう。効果的ですよね。で、言ったく、アナウンス効果みたいなことを狙って。みたいなことか。お金返してやんないよ、みたいなことですね。そうなんでしょうね。お金かかるし、やんないよ、みたいなことですね。ね、バラしちゃった。闇落ちはちょっとね、しないよ。やっぱりね、僕は佐々木朗希はね、ヤンキース入るんじゃないかなと思ってるんですよ。なんでですか？まあ、去年、WBC があった時に、なんか、招待された席が、隣が、ヤンキースのスカウトの席で、なんか、俺が撮るみたいな感じで喋ってた。言ってたの？あ、そうなんじゃん。He's the number one pitcher とか言ってさ、すごい。WBC の客席情報。これはなんかね、ジャパニーズコメディアンってずっとそいつ喋ってたから。喋ったんですか？デニス・ウッディって名刺もらったからね。一時情報ですね、それね。これだからもしかしたら、はい。僕はもう、彼のその頃からまあ、狙ってる球団は。めちゃくちゃいた。いっぱいあった、まあ。正直、ヤンキース以外にも、ね、もうみんなスピードが持って、佐々木朗希を見に来ました。だけど、ヤンキース。デニスの言葉信じてる。守り勝ちなんで。デニスが取ると。うん、それでも本当にヤンキースになった時に、花輪が、出たみたいなね。語るみたいな、もう記事出ますよ。デイリーとか、ね。先に情報漏らすみたいにね、言われるかもしれない。どうなんですかね。楽しみですけど。現役ドラフトもありましたけど。現役ドラフト。ね、現役ドラフトは上茶谷さんすごい面白かったですね。ソフトバンクに決まって、しばらく来なかった。しばらく、最初は、そうだ、現役ドラフトの結果が出るのが、時間が遅れたのが、上茶谷が連絡つかないせいだっていう噂が、で、そんなことないよ、俺、ちゃんと起きてたよっていう書き込みが X に投稿されたりして、その時、メキシコにいたんですよ。そう、ビッターリーグにいたんで、連絡を取れ、ちゃんと起きてたよって、そういう時差があるからっていう意味なんですよ。で、福岡でその後日、入団会見、まあ、選手はあったんですけど、その時に、メキシコから来た上茶谷ですっていうことで、学長ドーンみたいな感じになったりして、まあ、なんか、ね、新手の助っ人みたいな感じの会見だった。上茶谷って。上茶谷。何語だかわからないし。珍しいですね。平沢タイガース。ね。平沢タイガース。ロッテのね。西武に。西武ライオン。ドラ1が結構いましたよね。ドラ1。まあ、平沢タイガースそうですけど、ロッテ。まあ、だから本当入った時とかは、だから、まあ、高校がそうだったんで、楽天に入るんじゃないかってみんな言ってたんだけど、ロッテが強行に指名して、みたいな、なんか、いや、でもロッテ、僕の周り、ロッテファンはすごく多いから、ものすごいやったぜみたいな感じだったんですけど、本当にね、なんか、もう一つ、なんか、伸び悩んじゃって。そうか。でも、まあ、今、あれですよね、ライオンズは、バッターが、結構本当にいないので、ね、中心打者が欲しいと思うんで、うん、もしかしたら、これで、なんか運が開けるみたいなこと絶対ありますからね。いうことです。巨人の畑投手がね、はい、阪神行っちゃったから、はい、僕はシャラン Q っていうね、はい、Q は救援投手の Q を考えてたんですよ。はい、畑と、あと、ああ、そうか。はい。ああ、なるほどね。そういうことね。大勢と、あと、誠って、京本誠っていう。はい。まあ、どうしてもツンクが見つからない。いないでしょ。ツンクさんはいないでしょ。だから、まあ、なんか、ツンクっていう外国人が来れば。ツンクって外国人。さらに埋まる。名前から探さないとなるじゃない。名前から。ツンク。
無理やりね。ドゥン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 。メキシコの、ウアみたいのを入れてくれたら。見つけたらもう、見つけたぞ、トゥンクラ、トゥンクラ。うわ、桑田さん見つけたぞ惜しい、惜しいとこまで行ってたんだ、シャランキ。桑田さんなんですシャランキそこまで行ってたけども、畑が抜けちゃった。崩れちゃいましたんで、そういうことか。うん、もう阪神の方で作ってほしいですね。作ってシャランキ。今度畑ありきです。ということで、一週間のニュース、えのきど一郎さんと一緒に振り返ってまいりました。えのきどさん、この後もお付き合いいただきます。TBS ラジオ、土曜ワイドラジオ東京。大放送。ぶっちゃけ大放送。皆さん、オリヒロの高純度グルコサミンは、機能性表示食品、特保じゃないんです。グルコサミン塩酸塩が、膝の動きや曲げ伸ばしをサポートして、膝の違和感を軽減することが報告されているんです。膝関節に関する生活の質を高めたいあなたに、オリヒロの高純度グルコサミン。年末恒例のフォレスタコンサート。今年もリクエスト企画をお届けします。TBS ラジオ公演。フォレスタコンサートリクエストスペシャル2024 in 文京は12月23日文京シビックホール大ホールで開催。詳しくは TBS ラジオのホームページイベント情報まで。常連さんに聞いてみよう。この時間はオリヒロほか各社の提供でお送りしました。元気があればなんとかなる。どうも、生島ひろしです。日々の活力大事ですよね。今日は皆さんにお知らせしたい元気に関わるお得なサービスのご紹介です。ファイト一発でおなじみの大正製薬からですね、指定医薬部外品のリボビタンデーがお得に毎月ご自宅に届くリボビタンデー直送便です。お問い合わせ先の電話番号もお伝えしますので、ぜひメモのご用意。まずは、リボビタンデー直送便の3つのポイント。1つ目、毎月30本セットをご自宅まで配送します。30本ってなかなか重いですよ。じゃあ、ちょっと持ってみましょう。重い。これをですね、ご自宅に直接届けてくれるのは嬉しいですよね。しかも送料は、大正製薬、負担でお届けいたします。2つ目、価格が通販限定通常5412円ところ30本セットがおよそ 34% オフの税込み3560円。しかも2回目以降もずっと税込み3560円。これはお得です。そして3つ目、3回のお届けごとに特別デザインの10本が無料でつくんです。この後も頑張るために疲労回復したいから僕もいただいてみようかな。これですこれです。大正製薬のリポビタンで、大人の皆さんは1日1回1本リポビタンで直送便。お電話でのお問い合わせは0120-05-8428 0120-05-8428 0120-05-8428 ですよ。くれぐれもおかけ間違いのないようにお願いします。商品のお届け、返品、定期コースの回数やお支払い総額、解約のお問い合わせもこちらから。解約は次回お届け日の10日前までにご連絡ください。皆さんのお電話お待ちしております。オードリーです。佐藤のご飯を食べてみようと思いますけどね。佐藤は釜炊き。ふっくら釜炊き。ふっくら釜炊き。ふっくら釜炊き。圧倒的幸せ。佐藤のご飯かな、かなかな、かな、釜炊き、かな。神奈川県で賃貸をお探しの皆さん、校舎の賃貸はご存知ですか？校舎の賃貸といえば神奈川県住宅供給公社。校舎の賃貸といえば礼金仲介手数料更新料は不要。詳しくは0120-100-107または校舎の賃貸で検索。時刻は9時49分です。ここで TBS ニュースです。ニュースデスクの近藤義則さん、おはようございます。おはようございます。おはようございます。お伝えします。日本、アメリカ、ヨーロッパ、G7 先進7カ国の首脳が13日テレビ会議を開きました。この会議でウクライナに軍事侵攻するロシアと北朝鮮の軍事協力拡大を非難した上で、ロシアやロシアの戦争の支援者に対して引き続き措置を講ずること、またアサド政権が崩壊したシリア情勢をめぐっては平和で安定的な政権移行の実現を呼びかけました。石破総理大臣はこのテレビ会議で北朝鮮のロシア派兵などロシアと北朝鮮の協力進展でインド太平洋地域の安全保障にも影響が及ぶと懸念を示したほか、ウクライナの復興支援に力を入れる考えも強調しました。
それから東京と千葉市を結ぶ京葉線の快速電車、来年3月のダイヤ改正でさらに復活します。京葉線の快速は今年3月に朝や夕方以降の大半が廃止となりましたが、千葉市などから強い反発を受けて9月に一部が復活していました。JR 東日本千葉支社によりますと、復活するのは東京発の下りで平日は午後4時台と午後9時台のそれぞれ1本、また土日祝日は午後9時台の1本を普通から快速にするということです。しかし快速の本数は今年3月までの水準には戻りません。もう一つ、埼玉栄高校で先月3年生の生徒が運転する車が横転して助手席の男子生徒が死亡した事故で、過去にも生徒が車を運転する様子を撮影した動画が見つかっていたことが分かりました。押収された生徒のタブレットから見つかったということで、警察は生徒による車の運転が常態化していた可能性があるとみて、学校についても業務上過失致死の疑いで捜査しております。